はい、コーチ和樹と民謡考えよう。新年明けましておめでとうございます。2017年平成29年1月5日、コーチ和樹と民謡考えようの時間、新しい年始まりました。はい、ありがとうございますね。はい、今年も皆さんね、よろしくお願いいたしますね。皆さんのおかげでね、このラジオも成り立っておりますのでね、はい、たくさんメッセージなどいただければと思いますが、本日の沖縄は雨のち曇り後晴れでございますね。はい、とても暖かい沖縄なんですけどもね、余計心配になりますね。 T シャツで全然平気なのでね、今の季節。去年は雪みぞれあられみたいなのが降ったんですけどね、そのぐらい寒かったのに、今年は暑すぎますね。ちょっと心配ですね。地球温暖化とかね。はい。まあそんな感じで、今年もですね、まあ、ほぼ変わりなく、こういう、ゆったりと、行こうと思ってますが、皆さんね、ついてきてくださいね。はい。ね、皆さんね、正月どうでしたでしょうか。僕はほぼ変わりなく仕事でしたね。はい。元日、ね、サンライブ、ね、具志川サンエイと西原サンエイの方で、ライブやってきましたけどもね、本当にね、たくさんのね、お客様がですね、来ていただいて、非常に嬉しかったですね。1階席から2階席まで、ね、3階席までね、見てる方もね、いて、まあ、毎年、これでシーメンズもね、3歳になりましたね。はい。まだよちよち歩きですね。はい。まだ立ち上がることはできませんのでね、皆さんのね、手をね、借りないとね、まだ歩けない状態ですね。はい。これからもね、シーメンズ、ね、よろしくお願いいたします。正月、ね、僕は特に、クリスマスもそうだったんですけどね、特に変わりなく、仕事していたんですけどもね、皆さんね、正月どうでしたでしょうね。初詣行きましたかね。くじ引き行きましたかね。ね、お餅などで、ね、食べましたかね。僕はもう、毎年恒例のうちの師匠のところに行って、年越し沖縄そばを食べてですね、もう山盛りですよ。ね、その山盛りも残したら怒られますからね、しっかり食べてね、でそして年を越しました、ね、日付変わって、まあ、周りではね、わーわーね、花火も上がったりとかしてね、いたんですけども、まあ、うちらはあまり変わりはなく、そのままね、仕事をしてましたけどもね、正月太りとかね、いろいろねありますけども、僕も結構食べましたね。そうね、目標をですね、毎年言ってるんですけどね、今年こそはと思うのはね、まあ去年叶えられてない夢目標、ね、今年は叶えていこうと思いますが、まずね、CD を出すということですね。はい、もう多分2年前ぐらいずっと言ってますね。なかなかね、先立つものがなくてですね、まあ頑張ってはいるんですけどね、そこまでまだ到達できてない、今年こそはと思ってますからね。できた際はね、ぜひとも、1枚と言わず何枚かね、買っていただければと思いますね。はい、
そして、もう少しね、体のために痩せようかなと思いますけどね。本当はね、今ぐらいがね、着物とても似合う体型なんですけども。でもね、やっぱ脱いだらね、またね、ちょっと違うんですね。はい。脱いだら、まあ、脱いだ話はやめておきましょう。ね。少しね、やっぱ体重を落とそうと、ね、思っております。もう体のためにね、思って、ね、去年のね、クリスマス前などもね、喉を痛めて、ね、寝込んでたんですけどもね、いや、そういうのもね、関係してくるのかなってね、思いましたね。はい、体重を少し減らす。目標は10キロですね。目標ですよ、目標は。はい。あとは、なんだろう。あとはね、まあ、もっとね、県外、海外などね、回りたいですね。去年は台湾もね、行けたからですね。まあ、いい年だったんじゃないかなと思いますね。県外もね、京都、大阪、神戸、横浜とね、行きました。ね、ラジオ聞いてるよっていう方もね、たくさんいて、Facebook 見てるよとかね、たくさんのね、友達が来てくれて嬉しかったですね。今度もね、また、いろいろ行きたいとこたくさんありますからね。北海道も行きたいしね。カニさんも食べたいしね。はい。いろんなとこ行きたいですけどもね。頑張っていきますのでね。皆さんね、応援よろしくお願いいたします。まず、メールから行きましょうかね。新年からですね、メールが届いております。ありがとうございます。高知和明様。そして、FM 二来の皆様、明けまして、おめでとうございます。今年も、たくさんの沖縄民謡を聞かせてください。毎週、心のこもった、高知さんの歌がとっても楽しみです。今日は、お正月にふさわしい歌などがあれば、何かリクエストさせていただきたいのですが、よろしいでしょうか。今年も、高知さんのご健康とご活躍を願っております。ペンネームヨンナーさんよりからね、いただきました。ありがとうございます。嬉しいですね。やっぱりね、メールというのはね、嬉しいものですね。はい。ね、ヨンナーさんもね、体に気をつけてね、お過ごしくださいませね。はい。ありがとうございます。正月の歌。まあ、いくつかあるんですけどね。まあ、ちょっと考えてみて、これじゃないかなっていうのをね、一曲をちょっとやってみようと思います。後ほどね、やってみようと思いますが。また番組の告知などもね、ちょこちょこ行こうと思いますが。では、こちらから行きましょうかね。第2回。S1 沖縄島言葉漫談大会出場来場呼びかけのコメント。パーソナリティの皆様ご協力をお願いいたします。ということですね。株式会社クレストから、お知らせがあります。本年、来年、もう今年ですね。本年、平成29年1月15日ですね。日曜日。午後2時から、読谷村文化センター中ホールで第2回 S1 沖縄島言葉漫談大会が行われます。大会の内容は、内容は沖縄漫談からオリジナルの漫才が発表される、催し物になっております。
支援は沖縄県、贈り物な沖ハム、地元のビール、オリオンビール、アンマー印の北岸、愛を込めた米作り、沖縄食品さんです。また入場無料となっておりますので、皆様一緒にね、正月笑いしましょう。ね、ご来場お待ちしております。株式会社クレストからのお知らせでした。初笑いね、こちらはね。ぜひもね、うちのあぐちのね、漫談、聞いていただければと思います。ちょうどね、日曜日ともなってますのでね、はい、午後2時から、始まります。会場5時、1時半からですね、入場無料なのでね、よろしくお願いいたします。お、そうですね、八木正夫さんの名前もね、来ますね。はい、そして、はい、相続や、土地問題または離婚や金銭問題などに関する、法律のことについて聞いてみたいことや相談したいことはありませんか？沖縄弁護士会の弁護士が相談に応じます。相談、当日の午前10時からね、もう電話もね、始まってますね。098-836-4910。お電話番号が、098-836-4910。で、予約を受け付け行い、予約済みの、方について、1時から、予約順に面談による相談を開始いたしますので、那覇中央郵便局1階ロビー西側にあります。暮らしの総合行政窓口までお越しくださいませ。来る際には、バスタクシーをご利用いただきたいということですね。1時から、4時までね、やってますのでね、相談ね、した方がやっぱね、いろいろ解決にね、導くと思いますので、ね、一人で悩まずね、相談に行ってみてはどうでしょうか。そして沖縄園芸学園、受講生募集、夢をつかみたいものを来たれということですね。八木正夫さんからね、受講生を募集しております。詳しく、聞きたい方は、どうぞこちらの方までね、お電話くださいませ。お電話番号が 098-957-1119、お電話番号が 098-957-1119、株式会社クレストまで、お電話くださいませ。はい、まあ、告知はここら辺ですね。あと僕の、告知が、ございます。そうそうそう、来たる、1月の15日ですね、日曜日、こちらの方で、ライブを行います。一応毎日やってるんですけどもね、まあ、イベントとして、ございます。場所が、平和通り奥にある、冷やみ勝ち町ごあ館っていうね、ところがありますね。沖縄着物屋さんの2階になっておりますけども、こちらで、やります。時間が、1時と3時で2回公演になっておりますが、今回はですね、2部構成というか、もう一方、ございます。30分1時間やって、1時のステージ終わります。そして3時のステージも、30分、交代して、1時間やるんですけども、僕とですね、伊江島出身の、知念小杉さんがですね、出ますのでね、どうぞ足を運んでいただきたいと思いますが、ね、構図も以前こちらの方で、ね、一緒にラジオもやっていた、ね、仲のいい友達なんですけども、ね、ぜひともね、このコテコテの民謡、ね、聞きに冷やみ勝ち町和館遊びに来ていただければと思います。
こちら、無料となっておりますのでね、町おこしのために、ね、行っている、イベントとなっておりますのでね、たくさんの人にね、広がれてくれればと思いますね。そして平和通りがもっとね、活気づけばね、いいかなとね、思っております。ね、1月15日、1時と3時、ライブ、ひやみかち、まちわこんでありますのでね、よろしくお願いいたします。はい、まあ、告知は、これぐらいですかね。あとは特にないんですけども。あとは、では、早速、曲もまだ書けてないのでね、20分がチャーしゃべりですね、今日は。調子いいですね。じゃあ、鼻がさっきかゆいんですね。なんでかな。じゃあ、こちらからいきましょう。やっぱ、これですかね。はい。先生の、デビュー曲、17歳でですね、この曲を、デビューして歌っております。すごいね、17歳。その時代どうだったんですかね。タイムスリップできたんだったら、できるのであれば行ってみたいんですけども、デビュー曲の浅地くんじ、うちの師匠から、お届けしていこうと思います。では、正月一発目の歌は浅地くんじ、どうぞお聴きください。どうぞ。いるや時間。最近時計ね、時計を、つけてるんですけども、この時計ね、ちょっと今アップしますからね、わかりますかね、ヘビなんですよね、ヘビ。そのヘビ、何のヘビかというと、ハブちゃん。ね、ハブちゃんの顔なんですけども、それも、久米島のね、ハブなんだよね。久米島のハブって、沖縄本島のハブと模様が全然違うのよね。縦なんで、この模様が縦。ね、この全然違うの。沖縄のハブでも、南部と北部でまたね、模様が違うんだけども、その中でも、久米島のハブはもう
全くも違う、別格で面白いよね。でそういう時計をねちょっとねまあ気に入ってつけてるんですけど、どうでしょうか。鼻がかゆいね、いいでしょ。いやね、久米島ね、やっぱ好きなのでね、はい、まあね、まあ、作ってるでしょ、久米島の人じゃないんだけども、ちょっと待ってよ、はい、浅地くんじ、お届けいたしました。ね、うちの師匠のデビュー作となっております。で、ユーストリームとか映像を見てる人にはちょっと話したんですけどもね、もうね、僕この時計お気に入りなんですけども、模様がね、ハブってハブの皮なんですか、これね、ハブの皮なんですけども、南部と北部でまた柄が違うんですよ、ハブね、その模様が全然違う、南部と北部でも。でもこの僕の時計ね、この時計は久米島のハブなんだけども全然違うの、その北部と南部のハブに比べて全然違うね。模様がね、縦に2本、縦2本のラインが入ってる、これがね久米島のハブの特徴みたいですね。これもだから全然最近知って、はあ、死ぬハバーとかもね思いましたけどね、このハブハバーみたいな。でそれで時計つけてるんですけども、またたまたまね、久米島フェアね、以前沖縄タイムズ社でね、やらせていただいたんです。その時にですね、このハブの、あ、ハブ、そう、ハブ側とかハブ側の財布とかね、アクセサリーとかたくさんあって、その中でこの時計がねあって、僕この時計昔から知ってたんですね、あるので、あ、いいなと思っていたんですけど、たまたまそこにあって、あ、いいじゃんと思って、で手にしてね、しっくりきて、あ、いいじゃんだって、で買おうとしたら、そのね、これ作ってる人ね、作ってる人久米島じゃないんですけどね、で、まあ、久米島のハブを使ってこうやって、ね、商売してるんですけどね、でまあそのおかげで、あ、こういうのがあったんだ、あるんだねって気づいたんですけども、柄ね。でその作ってる人ね、名刺交換したんですけども、高知なんですね、びっくりしましたね、同じ名字でしたね、あっってね、まあそういう話だったんですけども、ではですね、正月の歌というのね、まあいくつかあるんですけどね、あこれやっぱ定番じゃないかなと思います。正月テレビとかつけたらね、必ずこの、メロディーは流れますね。立ち落としっていうね、曲があります。これは歌わないです、もうメロディーだけ。ではこれいきましょうかね、もう年に1回しか歌やらない曲なんでね、大丈夫かなと、ちょっとねさっき練習したんですけどもね、多分大丈夫と思います。では、立ち落とし、お受けください。
はい、立ち落としをお届けいたしましたが、ちょこっと危ないとこもありましたね。ちょこっとごまかしましたけどもね、わかりましたかね。はい、立ち落とし、お届けいたしました。大丈夫でしょうかね。はい、ではですね、続いてもう一曲ね、僕行こうと思いますが、次はあと一曲行きましょうかね。あれ、歌詞はですね、あれ、あった、こちら。ヘッドホンするのとですね、しないのでは全然音が違うんですよね。はい、かぐの鳥って言って、かごの鳥、という意味ですね。はい、では、カゴの問い、いきたいと思います。では、カゴの問い、片端見にひちゅいよ、かぐの問いなちょて、さびさうしかくち、ふきるくりさよわんね、かたしみのかぐのといごこる。里やきままなも
むよ。我が苦しらん。ゆうに思うかじと共に赤さよわんね。悲しみの株の問い心。ちもちこち朝ゆよ。まちかにるわみや。かたしみにひちゅい。ちぼみなすみよわんね。かたしみのかぐのといごころ。まりにうしすいてよ。ながみたるちちん。うりさのあまり、なだにこもってよわんね。かたしみのかぐのといごころ。はい、かぐのとい、お届けいたしました。寒いな。ではですね、もう一曲、かけていこうと思いますが、こちら、むむっと踏み上がり、ね、よくかける曲なんですけどね、やっぱ素晴らしい曲なので、曲かけさせていただきますが、むむっと踏み上がり、ではお聴きください。どうぞ。
ふるさと。海を見ればふるさと思い出し、山を見ればまたふるさと思い出す。ふるさと離れてから早12年、変わるないその長み、八重山の島々よ。はい、はい、モモトミヤグリ、お届けいたしました。はい、もう一曲ね、はい、ごめんなさい、行こうとふと思い出しました。以前大阪の方でですね、ライブした時にね、とってもねこの歌がね好きな方がいて、それをね歌わなかったのはですね、ちょっと心残りがあって、ね、今日歌おうかなとちょっと、ね、ふと思い出しました。ちょっと今日上げで歌うんですけど、声出るかなとちょっとね、行ってみましょうかね。かなり高いでしょ。ではね、行きたいと思います。やいま、行こうと思います。では、やいまを聞かせい。
歌ってしまう歌よ。ほろさと離れてから早12年変わるんだよ。その長み八重間の島々よ。情け深き父に元気でいるかなと頼り書いては出せずに読み返し、母のぬくもり思い出しながら今も歌うよ。八重間の島歌よ。ふるさと離れてから早12年変わるなよ。その中身八重間の島々よ。ふるさと離れてから早12年変わるなよ。その長み八重間の島々よ。ちょっと森がありますね。どうでしたでしょうか。はい、3からの荷上げの、いや今もうちょっとね高い 声出すように練習しないといけないですね。はい、いや今久々に歌ってみましたがどうでしたでしょうか、ね、あいやーと思っている人もいればおと思っている人も、ね、中にはいるかもしれないので、メールの方でお待ちしております、はいね、よかったよとかね、やっぱちょっと下げた方がよかったんじゃないのとか、ね、いろいろね、コメントしていただければと思いますがね、はい、ね、まあね、今年もね本当にね、こういう感じで始まりましたが、皆さんもですね、いい年になりますよね。本当にね、そう思います。ね、でもね、災害がなくね、去年もね、いろいろ地震とかまたあったりね、したのでね、何もない、ね、年になればなと思います。ね、沖縄にもね、遊びに来てください。ね、僕に会いに来てくださいね。ユンタクハンタクしましょう。ね、大丈夫ね、出たいよという方ね、ぜひともね、この言ってください。ちゃんと告知などがあればですね、ぜひともねこちらの方で、利用していただければと思います、ね、でね、大歓迎ですからね。ただちゃんとした告知がないとダメですよ。ちゃんとね
宣伝できるようなものがあればぜひとも、こちら僕の方までね、来ていただければと思います。ではあと1曲また行きましょうかね、時間ももう少しありますのでね、こちら行きましょう。ナークニーからヤンバルティマーと、お聴きください。ではどうぞ。ナークニー長くに、お届けいたしました、僕も歌いたくなっちゃった。歌っていいですかね。正月ということなのでね、多めに歌っていこうと思います。はい、ではね、長くに行きたいと思います。はい、では長くに
ちやしら浜のさざ波に流ちよ。波枕しちょきなくなちじゅや。におちのこりさささなみにながちよ。泣くなよやちじゅやちにんかて。父やんかしから変わること姉さみよ。変わちよこもんや人の心。さよなも足見逃しら。ぶちげなきにんてさよいっちゃし。この足見やろが。なぎてちゅうがも足見がや。村の坂冬の足びあちゃやみんなわんよたささいよいいっちゃし。この足みやるがどんどんなぎてちゅうがも足びわや村の境。さささはい、那須ヤンバルティーマートお届けいたしました。どうでしたでしょうかね。ちょっとやっぱやいまやんで声おかしくなっちゃってますね。まあこういう感じで、ね、あと残りわずかなんですけど1分ちょいなんですけどもね、もうちょっと今日あとはユンタクで行こうと思いますがね、沖縄あのストーブ僕持ってるんですけどね、まだ出してないですね。そのぐらいあったかいですね。ただあのお風呂の支給がもう切れそうで、いつあのお湯から水に変わるかなって、ね、心配でいつもお風呂入ってるんですけどもね、はい、皆さんもね、という切らさないようにね、急に呼んでも来ないですかね、灯油屋さんはね、はい、常にね、チェックしていただければと思いますが、はい、あと、告知も今のところないんですけどもですね、またね、じゃんじゃん内地にね、進出をしてみたいと思いますね。九州から回って、
ね、最後は北海道までね、行きたいですね。奄美などもね、行きたいんですけどもね、ね、いろんなところ回ってみたいですね。ハワイも行きたいですね。はい。宝くじまだ見てないのでね、当たったらね、皆さん教えますのでね、ラジオ遊びに来てください。では、新年早々ありがとうございました。ではまた来週会いましょう。バイバイ。